竜道はじめ、長男23歳。次男続く19歳。終わる15歳、三男。四男竜道余る13歳。ターゲットはこの末っ子だ。基本からコーチしてあげっから。後でって本当だぞ。ちゃんと靴履いて準備しとけよ。分かってる。じゃあな。よーし、作戦通りやれ。竜道4兄弟の三男おわるくんと四男あまるくんはこの日ローラースケートと洒落てみました。あまるくんの面倒は俺が見ると言っては、自分のやりたい放題好き勝手というのがおわるくんのいつものパターン。そうと分かっていてもついつい来てしまうのがあまるくんの良いところ。さて東京は山手通りの近く、まだ少しは緑の残った住宅街にその4兄弟は住んでいるのであります。両親を亡くして兄弟だけの男所帯。何があっても不思議はないけど、不思議な何かがこの日から始まってしまうのでした。いいですよ兄さん、僕が出ます。駅前の朝日酒店ですが、今日は何か？ああ、間に合っています。ご苦労様。どうも、ではまたよろしく。盗み聞きしてる人もご苦労様。ふてるなって。来週はアニメ映画にお供すっから。じゃあバニラにコーンのダブルってのはどう？よし、少々お待ちを。今だ、行け。電話誰からだった？酒屋ですよ。ちょっと濃いめ。ブルマンにモカを4分の1ミックスしました。悪いな、いつも。我が家の稼ぎ手は兄上のみ。サービスを受けるのは必然です。うまい。さっき2階でも見つけましたよ。どうも留守中にいいように出入りされてるみたいだな。やれ。最後の盗聴器も見つけられました。引き上げろ。 B 号作戦の方は成功した。アマル、おいアマル。そういえばさっき3人組の男が子供抱えて出てったな。見たわ、すごいスピードで出てったわ。黒い品川ナンバーでっかいやつ。どうしたのよ、何かあったの？よく眠ってます。1時間おきに薬を嗅がせろ。はっ。作戦完了。現在東京へ移動中。どうした？いや別にまさか。多分信じられませんが、先ほどから追われてます。スケートリンクにいた兄の方です。走ってこの車に追いつこうとしてます。走って？何ボケてんだてめえは！スピード出してんのか！ 160 出てます。もっとだね！
兄貴たちに怒られちまうよ。何なんだこいつ。なんとかしろ。来るな、弟の犬じゃないぞ。動くな。おとなしくしてれば命までは取らん。弟返せって言ってるだけだろ。実はこの兄弟たち、普通の男の子とはちょっと言い難いのです。兄さん、お見えですよ。鳥羽のおじさん、わざわざこんな時間に大事なお話ですか。例のね、理事の件さ。君のおじとしてでなく、共和学院の理事長として話をしに来た。はあ。なあ、はじめ、君が辞表を出さないと次の理事会で解任ということになるんだ。その前にきれいにやめてしまえということですか。君は理事としては若すぎるんだ。もう少し人生経験を積んでから改めて就任しても遅くはないぞ。若干23歳とはいえ、兄は極めて人生経験は豊富です。続く。盗み口とは何ではしたない。おじさんの大声はこの家のどこにいても聞こえます。とにかくいくらはじめが学院の創立者の孫でも特別扱いにはできるのだ。へえ、創立者の娘と結婚して理事長になった人の言葉とも思えませんね。続く。私は帰る。極めて不愉快だ。いいな、はじめ。とにかく今週中に辞表を持ってきなさい。何故に今週中なのですか、おじさん。うるさい。おじさんも変わったな。おじいさんが亡くなって理事長を継いだ途端、ああなってしまわれた。で、どうします理事の件。どうもしないさ。おじいさんがよく言ってた。お前たちには共和学院なんかよりももっと大事なものがある。それを守るためなら学院なんか捨ててしまえって。何ですか大事なものって。その時が来たらわかると。その時。遅い。もうとっくに門限は過ぎているぞ。さて終わる。下でゆっくり事の次第を説明してもらおうか。お前がきちんと目を離さずにいれば何も面倒は起きなかったはずだ。でも俺アマルを助けたんだけど。助けた割には不手際がありすぎますね。どうして誘拐犯の身分を確認しておかなかったのですか。でもあいつら何も知らなかったと思うな。俺のやることにいちいち驚いてたもん。下っ端はいつだって何も知らない。問題は奴らに命令した黒幕だ。しかしながら流動家の朝はいつものように始まるのであります。おはよう。起きて起きて。いつまで寝てんの。体がカビだらけになるわよ。顔を洗って洗濯物出して掛け布団を廊下の窓に干してから食堂にいらっしゃい。俺のジーンズ見なかったまつりちゃん。知るか。
私鳥羽まつり、竜道4兄弟の生活環境を守ってあげる会の会長。無論料金は無料、毎週1度か2度の出張代サービス。私のお母さんがこの兄弟のお父さんの妹というコネクション、つまりいとこであるということ。さあ召し上がれ。いただきます。いや、まつりちゃんのおかげで人間的な生活ができます。同感。あの鳥羽のおじさんの一人娘とは思えないな。トンビが鷹を産んだという言葉はまつりちゃんのためにあるんです。ああ、いいよいいよ、まつりちゃん。俺が運ぶ。アマル、起きてるか？入るぞ。おじいさんの言い残したその時ってやつは案外近いのかもしれないな。これは古田先生。君の学校は文部省の方針を遵守しとるようだな。もちろん君が代も清書させておるんだろうな。は、もちろんでございます。わしの息子の義国だ。広告大学商学部の4年に在学しておる。これはどうもご立派なご子息で。さあどうぞこちらへどうぞ。で片付いたのか？はい、例の件、竜道はじめの理事解任の一件ですね。ついたようだな。もう少しお時間を。はい。今週中と言っておいたはずだぞ。はい、今週はまだもう少し日が残っておりますです。はい。義国、今日来たのは別件だ。鳥羽君、君には18歳になるまつりという娘がいるそうだな。大層美人と評判らしいね。どうだ、こいつと夫婦になればいい釣り合いだと思わんか？それはその。もちろんすぐではない。まだ就職もしとらん半人前だ。当面は婚約だけでよかろう。ご子息の就職先はお決まりで？もちろんこの学校だ。君が秘書として使ってよい。なに、学校経営のことなどすぐ覚える。経営？ゆくゆくは学院長である君の立派な跡継ぎになる。わしの保証付きだ。お父様、よろしくお願いします。しかし娘の意思を確認してみませんことには。もし好きな男でもいたら。なに、まさかあの兄弟の長男か次男か？さあそこまでは。まあいい、それよりだ、今夜私と一緒に来い。は、御前のお屋敷に連れてってやる。御前にお目通りが叶うのですか？そろそろお前もご挨拶に伺った方がいい。くれぐれも無礼のないようにな。もちろんでございます。赤外線で捉えた映像です。産卵の終わるか？はい。計測では軽く時速150キロをオーバー。常識では考えられません。ダメだ、こんなものでは。まだまだ情報不足じゃ。お待たせいたしました。爆発物所持反応なし、金属センサー異常なし、最重点エリアに接近。全員警戒態勢に入れ。
古田代議士とお連れの方がお見えでございます。どうせ午前お目通りありがとうございます。本日は鳥羽誠一郎名のお目文字をと参上いたしました。鳥羽にございます。連れは一人か。ほっ。四兄弟と会えると思っておったがの。それはその。そういえば古田代議士、あなたの施設秘書が4人ほど雨の高速道路で事故に遭われて重体だそうで、誠にお気の毒。党内きっての武闘派と言われた古田先生もそろそろお年ですかな。高林、そういじめるな。鳥羽、一つだけ念を押しておくぞ。四兄弟の命運はお前には関わりはない。お前はただ命じられるままに従え。承知いたしております。そうしておればやがては代議士大臣、この国を動かしておるわしらの端くれへと加えてやる。古田、失態はあまり重ねるな。限度というものがあるぞ。御前。帰ってよい。御前。帰れ。くそ高林め、内閣官房副長官の分際で御前に取り入りを。あの野郎、東大を出てるくらいで日本を動かせると思ってやがるんだぞ。古田は使えん。学のないやつはダメだ。やつは捨て石だ。わしは四兄弟がどう出るか見たいだけじゃ。古田ごときに翻弄されるようでは、あの四兄弟もその程度のもの。光竜王伝説も所詮は伝説ということになる。どうじゃ、池の錦鯉はうまいか。さすが一匹50万の鯉でございますな。500万じゃ餌が違う。死人を食わせとるからな。死人と申しますと？死人のことじゃ。身元不明の死体を買って池に放り込んでおる。小心者め、冗談じゃ。23時すべて異常なし。ちょっと待ってください。誰か出てきます。四男のアマルです。他には？一人です。よし、了解。すぐに手を打つ。兄貴！アマル君、また病気が出たみたいですよ。よし、もう一度 B 作戦、古田先生に報告。はい。待ちなよ坊や、一体どこ行く気なんだ。あれ、こいつ立ったまま眠ってるぜ。あいつら誰？僕らは知らないけど、向こうは僕らをよく知ってる連中です。多分。どうして？見ろよ、こいつの足。浮いてる。どうなってんだこれ。空中浮遊をする弟を持ってるなんて、東京中探してもうちの兄弟だけだね。何のんきなこと言ってるんです。待てこの野郎。
もういいアマル、もういい、もういいんだアマル、もういい。この時アマルくんには目覚めの時が近づきつつあったのです。いえ、その目覚めはアマルくんだけでなく、多分はあ、4匹の竜のようなものね。アマルの夢ってだんだん具体的になってくるんじゃない？そうですかね。昔はやたら眩しかったり、なんか得体の知れない生き物が動いてたり、そんな夢ばっかりだったじゃん。うん、夢の背後に何か共通性があるみたいですね。予知夢かな。何を予知してるんだろう。このまま考え続けていると学校に遅刻するというありがたいお告げさ。いっけねえ、早く間に合わねえぞ。兄さん、アマルくんの見る夢ですけどね。うん？僕もたまに見ることがあるんです、竜の夢。兄さんも見るでしょ？ああ、それに終わるも多分自分じゃ気づいちゃいないが見てるはずだ。4兄弟に共通の夢、これって遺伝なんでしょうか？さあ、どうだろう。おはよう。素敵なドラゴンブラザーズ。長男のはじめさんはキーリと理性の大人のムード。次男の続さんはまるで美の化身。どんな美しい女性がかなりのお化粧してもかなわない。はあ、ビューティフルドラゴン。さて、竜道家4兄弟のおじいさんが創立した共和学院は幼稚園より大学までの一貫教育を行っており、中等部1年に四男のアマルくん、3年に三男のオワルくん、大学部には全校女子生徒の憧れの的続さんが在籍。そしてはじめさんはこの学院の最年少の理事であると同時に高等部歴史学科の教師を務めているのであります。これが今日のテストの問題だ。ノートや資料は見てもよいが、回答を見せ合うのはアンフェアだからやめること。じゃあ始めなさい。時間が来たら戻ってくる。先生。浅田か。何か質問か？生。いえ、なんだ、どうした？これ読んでください。読んでもいいが、誤字脱字があったら赤点つけるぞ。いいです。それでも。お父さん、どうしてはじめさんを理事会から追い出すわけ？高等部の教師の身分はそのまんまで、理事を解任するのはなんかおかしいわ。なんだ、用事だなんて何かと思ったらその話か。私もその辺の事情をぜひ説明していただきたいわ、あなた。いや、何その大した事情があるわけではなくてだな。なんだお前まで祭りと一緒になって。あら、お母様は理事であると同時に短大と幼稚舎の学長よ。私と一緒に聞く権利はあるわ。祭り、私は学院のなお一層の発展を願っておる。はじめくんのことはその一環であるとだけ説明しておこう。なに発展って。
はじめさんたちのおじいさんが作った理想の学院を私物化して単なる利潤追求の道具にするってこと？祭り、考えたことあってお父さん。お父さんがいくら無理してこの学院を変えたって私の代でまた元に戻ってしまうのよ。最高。あなた、学院のことはともかく、せめて娘が自由に恋愛したり結婚したりすることぐらい許してあげましょうね。どういう意味だ？こういうことよ。お前どうしてこれを？まさかでしょ？将来この男の子供を私に産めっていうの？まさかでしょ？最高、お前だな、この写真を渡したのは。そう、あなたがどこかに置き忘れたのを祭りが見つけたんでしょ。こいつめ。やっほー、こんにちは。おやおや、窓際理事に何かご用ですか、お嬢さん。ああ、その言い方、ひがみっぽい。仕方ないよ、実際ひがみっぽくなってるんだから。やっぱり理事クビになっちゃうの？多分ね。だから辞めさせられる前に私物の整理をしてるのさ。慰めて欲しい？映画見てお食事でしょ？その後なんだったらカラオケも付き合ってあげる。もちろん 100% 私の出資。Je t'aime, mais je dois te quitter. Vivre, c'est sans doute comme ça. Albert. Albert! あ、すいません、ちょっと座ってください。俺たちはな、立ったまま映画を見たいんだよ。表出ろ。まつりちゃん、この人たち僕たちに映画を見せるつもりはないらしいよ。映画また今度にしましょう。よし。俺は古田義国だ。話は聞いてるな。少しはね。今夜おめえを設備のいいホテルへ連れてってやる。ボディソニック付きの回転ウォーターベッドってやつだ。悪いけど私趣味がいい方だって言われてるの。じゃあ俺とぴったしだ。星空の下でやりたいって言うんならそれでもいいよ。あのね、同じ男として忠告しておくけど、この子はあんたの手に負えるような子じゃないよ。竜道の長男だっけかな、貴様。その子のいとこでもある。じゃあ送ってけ。場合によっちゃ弾いちまってもいいぜ。ちょっと、あんたの手下たち障害保険に入ってるんでしょうね。なんだと？やろう。やろう。やめた方がいいわよ。こんにゃる。やめなさいってば。ほんと頭悪いんだから。珍しいものを持ってるね。今度保安4課が採用した高電圧特殊警棒だよ。一般人でこいつに背骨を砕かれるな。おめえが最初だな。そりゃ高電圧特殊警棒を素手で掴んだ。おそらく一般人では僕が最初かな。
古田義国、共和学院理事古田代議士の息子か。広告大学の施設警備隊を作って学内の利権を貪ってるんだって。もうやってることは父親のコピーよ。あいつをやっつけて君のお父さんの立場が悪くなるかもしれないな。いいの、こんなことで父の欲ボケが治るなら望むところよ。母もきっとそう思うわ。それでお前はおめおめと帰ってきたのか。女一人者にできんとは話にならん。しかもよりによって竜道家の青二歳目に手下どもの前で恥をかいたと分かっとるのか。泥を塗られたのはわしのメンツだぞ。まったくもうこんなことが鎌倉の御前の耳にでも入ったら。鎌倉の御前ってやかましい。お前には関係ない。大体だ、高林の小瀬柄は東大の法学部を出て時事省に入るというのに、お前は何だ。広告大学に入るのに一体いくらの裏金を使ったと思ってるんだ。その話は耳にタコだぜ。何？俺だってこのままで済まそうなんて思っちゃいねえよ。何をする気だ。力押しでダメなら今度は頭を使う。俺だってやるときはやるんだぜ、親父。おう、話してみろ。共和学院の浅田絵里だよな。終わる。新聞頼むよ。オーケー。終わる。なんだそれ。差出人不明。玄関にね、置いてあった。爆弾でも入ってるんでしょうかね。なんか妙に軽いんだよね。おっ竜道はじめ殿、教え子の浅田絵里は預かっている。同封の紙とカセットテープがその証拠だ。これ以上教え子の体の部分を失いたくなかったら、同封した地図の場所まで今夜8時来られたし。古田義国。とりあえずきちんと食事を済ませて学校へ行き、それから夜に備えようということになり、私ももちろん参加を表明したのであります。東京からフリーウェイで約30分、人工的に作られた小さな湖の近くにその指定された場所はあった。おそらくは古田代議士が秘書名義かなんかで所有している不動産の一つだろうというのは鈴さんの意見。そこを左へ入る。続く。兄さん、もう無理です。これ以上入れませんよ。オッケー、十分だ。ここでいい。先輩、お忙しいとこありがとうございます。なんの広告大学 OB として当然だ。恐縮です。ところでな、古田、本当に相手を切ってもいいということだが。どうぞご自由に。尻拭いはすべて親父がやってくれます。ありがたい。どうだ。すごく盛り上がってるみたい。今回の作戦を提案したのは次男の続さんでした。僕が正面から行って敵を引きつけます。兄さんとおわるくんはその隙に屋敷内に入って人質を探してください。まつりちゃんとあまるくんは車に待機。人質を救出したらいつでも発射できる準備をしておくこと。
貴様はディランの続く。兄弟の中では一番の平和主義者です。よろしく。ぶちのめて。続く兄貴始めたみたいだね。行くぞ。オッケー。浅田君か。住居不法侵入。切り捨てられても文句は言えんな。勝手な法解釈は困るな。せいぜい懲役3年、罰金1万円以下だ。死刑だよ。でなければ今度古田先生に頼んで国会で作ってもらう。なるほど。チェソーそろそろこっちの流儀でやらせてもらうよ。化け物だ。やめてくれ。立場が違って相手がやめてくれと言った時、あなたはやめますか。やめられないでしょう。助けて。参った。親父俺だ。出動頼む。帰ってきた。まる。うまくいったのね。ああ、なんかあっけなくてエネルギー余っちゃうぜ。大丈夫なの？うん、睡眠薬だろ。じきに目を覚ますさ。どうしたのさ。危ない。もっと危ない連中が向こうで待っています。あ？奴ら古田の。地元の警察に話はつけてある。思う存分やるんだ。何人殺しても構わんぞ。了解。出たらやられます。ここで待機ですね。罰だぜ。何かいい手を考えなくっちゃ。まあアマルくんたら余裕ね、こんな時に。ヘリの機銃に。アマルくん、アマルくん、アマルくん。よーし、全員でトンネルを包囲しろ。奴らを追い詰めた。アマルくん。
待ちなさい。どこへ行くつもりです？アマル君、アマル君、アマル、危ないぞ。戻ってこい、アマル。何か出てきました。撃て！竜、そう、その大きくて高く上がったアマル君の火柱は私には一瞬美しい竜のように見えたのです。愛しい人よ、風に向かってその髪なびくままに何かに耐えている。人は誰でも孤独だけれど、それでも助け合える。誰かを愛してる。見上げる空の彼方にも希望は溢れているよ。いつでも君の味方、大丈夫、信じていて。アマル君、もしかしたら竜になっちゃったの？僕全然覚えてないんだ。今度の敵は内閣官房副長官の高林。この人とっても意地が悪くて4兄弟を兵糧攻めにしちゃうのでした。電気、水道、ガス全部止められちゃったよ。そんな時、鎌倉の御前がはじめさんを自分の屋敷に招待したのです。俺たち4兄弟を付け狙う日本の黒幕。次回、竜仙峡の伝説。竜の目覚めはいつの日か。